そういったところですね。この上の畑は東西に細長いので、それに合わせてここの畝は東西にやってありますが、最近の夏の暑さなんか考えると、これはちょっと日が当たりすぎるので短くなるんですが、南北に変えることにしました。Since it falls into my lot that I should rise and you should not, oh, gently rise and softly fall.
東西に3本だった畝を南北に5本にしました。4本は1メーター幅です。この最後の1本だけ90センチぐらいですね。結構ね、土を掘り返したりしたので、今年はもしかしたらあんまり出来が良くないかもしれませんが、この畝は何年も使うので徐々に良くなっていくと思います。草が足らないのでこの上に乗せるだけで精一杯です。